武田信孝は、戦国時代の武将。若狭武田氏六代当主、武田元光の子。新保山城主。なお、信孝は、重帝の武田信孝の別名義で、元光の子は信繁が正しいとする説もある。武田元光の子として、誕生の生まれとなる。若狭国の宮川にあった、新保山城に入って城主になる。内政、戦、家督争いで、兄、 信豊を支えた。一族の内紛に苦労した信豊にとっては、数少ない信頼のおける身内だったと思われる。天文21年には、高浜城へ出陣し、信豊とと共に戦った。工事2年、信豊がその息子である、武田義宗と争いが起こった際は、信豊方についた。同年、死去。ただし、若狭武田氏の系図には、信ぶと、 信ぶの名乗りが混同しているものがある。これについては信ぶを合気とする説もあるが、近年、木下里氏が若狭武田氏の経図を整理して、信孝は信豊に反乱を起こした武田信孝の別名義で、その追放後に、信豊が弟の信繁を信孝の本拠地であった宮川に入れたために、両者の自責に混同を起こしているとしている。また、 天文年間の武田氏関係文書においてその名を確認できる武田彦五郎新あたりは、信重の解明前の名乗りである可能性が高いとしている。ありがとうございます。